こんにちは、星座チャンネルリエンと花とアキとカズです。はい、土日川の景色見えるワタペスみたいを土日、なんか25日から始めますというおクルーズ、はい、これいいなヤンゴンの川そうです、階だけ4時の、夕方の4時になんか出ますと。おお、何時間、はい、あれ何時間とかはかかってない、書いてないですけど、うん、乗客は120人できますけど30人でなんか始めて、うん、なんかやりますと。コロナあるからかな、うん、はい、そうですね。バイエナンダダーって、バイエナンダダーどこだっけ、レーダーの上ね。あ、レーダーの上ですか。ボートタウンから、ボートタウン の, ジェティからなんか出てて、とか、なんかタンレンまで行ってて、タンレンからまた戻ってきてて、ベイエナンなんか橋まで行きますと。あ、いいね。いいんですよね。いくら？いくらは書いてないです。これは誰でも行ってもいいのかな？そうですね。なんかチェックしてないとダメとかあるのかな？そんなないかな？ないですね。ここには書いてないです。はい、ネガティブの証明書とか出さなくても大丈夫？大丈夫そうです。PR やるから大丈夫か。はい、PC 大丈夫そうです。大丈夫そうです。飛行機みたいにあれ青いの着なきゃいけないとか。PP とか。多分それなんかソーシャルディスタンスやってるから、なんかそれまでなんかマスクとかだけ。そっかそっか。行ってみよう。行ってみたいですよ本当に。途中で降ろしてほしいな。途中で。うちの近く通りません。多分ヤンゴンリバーですよね。なんとなく聞いてるとうちの近くに降ろしてほしいな。あれですよ、夕方は綺麗よ。ね、うん、多分夕日とか見れるやつなんじゃない？そうですそうですそうです。ね、はい、ね。土曜日と日曜日だけ？そうです、土日だけです。行きたい？行きたいです。行きたいです。はい、行きましょう。お願いします。あ、はい。はい。リン、これはさ、おしゃれしてきた方がいいかな。ドレス？ドレス着てく？うん、ドレスコードある？大丈夫？いやいや、スーツで。ママ、綺麗じゃないですか。あ、みんな浴衣で行くか、ね、暑いかな。あ、でも今夜涼しいんじゃないですか。涼しいだよ。楽しそう。浴衣着て行くのありだな。思ったよりカズさんのテンションが上がった瞬間。僕はね、浴衣の女の子が好きなんじゃ。みんなでじゃあ浴衣で船に乗りましょう。めんどくさいでしょ。おい。花。はい。花が来ました。めんどくさいでしょって。花ちゃん。はい。花そうじゃなくて、花なんか犬5匹いるじゃないですか。はい、なんか1人1匹連れて行きましょう。ああ本当に目の具材です、それは。今ね、ラッキーペットっていうお店があって、そのラッキーペット、日本に行ってた人なのね、ミャンマー人で。で、そこにね、ネズミ、なんじゃない、間違えた。ネズミ？ハムスターとか。言い方間違えた。ハムスターとか、あと魚とか。そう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 、おしゃれなやつお店があって、はい、ラッキーペットって言うんだけど、はい、探します。あのね、タームウェイにあるのよ。今度行ってみようかなと思って、そこでいくらで売られてるか聞いといてあげるよ。そうね、花も見た。見に行くか、じゃあラッキーペット、はい、行きましょう。そう、ハムスターいっぱい売ってるらしいから、その辺にいっぱいいるうちもあるんですけどね。もうちょっと綺麗なやつがいいかな。カモザマンが持ってるジャスミンペリスホテルをウイルスのためにボランティアしてるお医者さんとか看護師さんとか みんなが使うためにこれ使ってくださいみたいなイベントをしました。そうですね。じゃあ、看護師とかお医者さんの寝泊まりする場所になるの？そうで寝れます。あと食事も出しまして、すごいね、シェフとか、はい、あとジムとかプールとかも使えますよって。リフレッシュもできるんだ。うん、いいですね。いいね、でも席が繋がらない。
すがね。あのあれか、病院で働いているお医者さんと看護師さんはあの、はい、なんだっけ、家に帰らないでホテルに戻ってゆっくり休んで、はい、で自分の時間の時にまたそこから病院に行ってってことができるんだね。そうです、そうです。平野は200以上使いまして。そんなにあるんだ。そうです、そうです、すごいね。まあ、あのだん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 医療関係者の人たち疲れてて、みんなボランティアに行きたくないという人とか多くなりましたし、なんか応援してないとなんかダメになっちゃうよね、ミャンマーはこれからは。長く戦いが続くからな。多分それとかも含めてそういう風になるかなって私の思いね。あの食事までもなんか全部出すというからね、本当に、まあ、ありがたいですね。すごいよね。はい、大きい会社だからできることだよね。そうですね。そうだね、はい、本当にそうです。ニュースを聞いたの、はい、独立の記念日。独立記念日、はい、あ、ヤゴンでやりまして、73年73年、ごめんなさい、ごめんなさい、77歳、それでヤンゴンでやります。あ、ミャンマーの独立記念日73回目とか。2021年でセノワイ4日。もう日本語勉強しとんのかちゃん。ごめんなさい、ごめんなさい。1月8日でやりまして。おー、どこでやるの？はい、ヤンゴンです。あ、いや、うん、ヤンゴンのどこ？広いじゃん、ヤンゴン。スルの前のニューロカマでやりました。あのマハバンドゥーラパークのとこだね。そうです、はい。あ、これそうか、これはさ、人いっぱい集まるのかな。これ朝でやりますと買いました。朝3時はい、朝3時半で、うん、はい、3時半。そうですね、4時まで出ちゃいけないんじゃなかったっけ。これなんですか、この時間帯なの？なんでか、ちょっと道混んでる。いやいや、そうないよ、花。歴史的な意味があるから。ごめんなさい。なんで朝の3時なの？4時にちょっと何、どれ言えば日本語で言った。独立。独立は 4時でできるから、それから3時半に。大事な時間っていうのが朝の4時なんだね。はい、あの、はい、ミャンマーが独立したのは、あの1948のなんか1月の4日、ミャンマーの旗をなんか載せた。早起きだね。はい。大事な瞬間だね。そうです、大事な瞬間です。本日も動画を見てくれてありがとうございます。面白かったら高評価を。もっと聞きたいなって思ったらチャンネル登録をお願いします。お願いします。それでは、レンと花とのカズでした。バイバーイ。